こう自分が救われたっていう気持ちがしないだけど、そのことによってさらに救われてることがよくわかるっていうような、あの逆説っていうのは、まさにこの親鸞の教えの一つの核になってるんじゃないかなと思います。その先生、空縁起というのは、空というのはあのいわゆる空と書いて空ですね。で、縁起は縁日と起こすと書いて縁起かと思いますが、空縁起というのはどういう意味になるんでしょうか。空と縁起っていうのは同じことをちょっと別の言い方から、あの角度から言っているということなんですけれども、空というのはあらゆるものがこう関係の中でそのものとなっているのであって、そのもの自体として存在してるんじゃないということなんですね。これはですか、よく一般的に空というと何もないというイメージもよく受けることもあるんですけども、そうではないということですね。そうですね、空というと空っぽっていうような、ちょっと 字の字面がそんな感じなので、空っぽ何もないっていうふうに誤解されたりするんですけれども、そうではなくて関係の中で存在しているということで、それ自体として存在してるんじゃないという、要するに仏教の無我の教えということで、無我っていうのも自分がなくて人の言いなりっていうような、そういう間違えたイメージで捉えられがちなところもあるんですけれども、無我っていうのは自分という何か固定的なものがあるんじゃないっていう考え方で、空というのも同じなんですね。ということは、いろんなものとの関係性の中で、その自分という絶対的なものがあるのではなくて、むしろこう相対的な位置づけとして自分があるんだというようなイメージなんでしょうか。そうですね。で、自分というのは常に移り変わっていく、他者との関係の中で移り変わっていくというような、そういうこう、ものの捉え方になってくると思います。縁起っていうのはまさにその関係の中で起こってくるということでして、人間っていうのもあらゆるものは関係的な存在なんだという、そういうことをこの空縁起という言葉は示していると思うんですけれども、そういう空縁起でできているこう世界っていうものを一つこう指し示していくときに、親鸞は、阿弥陀仏っていうのは光であるとか、あと阿弥陀仏っていうのは別の言い方で言いますと、阿弥陀仏で無限の命っていうふうに言うんですけれども、まさにこの命が、光明であり、阿弥陀仏であるっていう、そういう、 こうあの考え方になっていくと思うんですね。で、その場合の、命とか光って言われているものは、自分の命とか自分の、光とかそういうことではなくて、世界全体がこう命とか光に満たされていて、それが一つの形をとってきた時に阿弥陀仏になったり、念仏を唱える自分になったりというような、そういう、 こう考え方になっていくのかなというふうに思います。今のお話ですと、世界全体が光だということは、自分自身も光だということになってくるわけですか。そうですね、本当はそうなんだけれども、煩悩を募らせて自分に執着して、自分というものがあるというふうに思ってるから、その部分が見えなくなっていくというような、そういう考え方になるかなと思います。なるほど、本来は光なんだけれども、その全てが関係性において成り立っている空であるということが分からなくて、自分自身にとらわれてしまうというか、だからこそこう煩悩で苦しみがそこで生まれてくるという基本的な考え方ということですね。はい、そういうことです。はい、これそうしますと、原神のところからあったように、観想というような話でですね、例えば阿弥陀仏のお姿を思い浮かべましょうとか、ここの白毫を思い浮かべましょうということもありましたけれども、ある意味ではその、仏様の姿形をしたもの、阿弥陀様をというのもある意味では方便といいますか。そうですね、はい、観想念仏をして、最終的にやっぱり形にこだわるのではなくて、形のさらに先を考えていくっていうのが、浄土教なんだと私は思っておりまして、だから観想念仏をしても最後形になるんじゃなくて、やっぱり最後は形の背後にある、そういう世界を、監督していく、見ていくということになると思いますし、先住念仏でもやはり同じことになっていくのではないかなというふうに、私は思っております。そうしますと、非常にある意味では本来的に言うと抽象的な
まあ、哲学的といいますか、すべては光だということになってくると、少しこう、また哲学的というか抽象的な表現かと思うんですけれども、これがわからないと、本来で言うと、その、いわゆる、ただ念仏すればいいっていう心がわかんないっていう把握になるんですか？そうだと思うんですね。例えば、一般の、本当に、一門、淵の友柄というふうに、法然の、一枚起承文なんかで言われていたような人に対しては、こんな複雑なことは解かないと思うんですけれども、お念仏して、まあ、阿弥陀仏におすがりしましょうというような、そういう言い方になると思うんですけども、それは方便として、一つそういう言い方になると思うんですけれども、親鸞が自分自身として納得するためには、やはり、まあ、ここまでですね、抽象度の高い議論をしないと、やはり親鸞自身として納得できなかったんじゃないかなというふうに思います。ですから、法蔵神話を少し超えてしまっているところもありますよね。単にこの阿弥陀仏、まあ、その法蔵比丘が大誓願を起こして阿弥陀仏になったんだから、もう、ということはみんな救われるんだというのが、その法蔵神話といいますか、うん、まあそういうストーリーだと思うんですけれども、うん、さらにそこの先をこう読んでいって、実は、しかしそれも一種の方便であって、本来は全てのものが光なんだというところまでこう考えているというイメージになるんですね。そうだと思います。はい。それを、まあ、あらゆる人が理解しなきゃいけないっていうことではなくて、それぞれの受け止め方で、仏様におすがりして念仏唱えましょうで納得できる人は、それでいいんだと思うんですけれども、でも、そこで納得しているっていうことは、実はその背後にこれだけの、理論的な裏付けと、まあ、深い、こう、真理の表れとしての、まあ、念仏信仰なんだっていうことを、やはり、親鸞としてはどうしても言っておきたかったし、自分でも納得したかったし、自分と同じような、やはり、僧侶だと思うんですね。意識しているのは、僧侶に対しては、まあ、こういうことなんだっていうことをきちんと、説明したかったということがあるんじゃないかなと思います。これは先生のご本の中で書いてあったと思うんですけれども、あれはお弟子さんですかね、その、いわゆる、称名念仏でずっと念仏を唱えていても、なかなかこう自分が、まあ、悟りに達したような境地っていうのが自覚できないというか、本当にこれでいいのかわからないんだけれども大丈夫なんですかと、親鸞に、まあ、問うたのに対して親鸞が、だからこそいいんだというようなことを言ったというようなエピソードを先生ご紹介になっていましたけれども、あれはどのような形になるんでしょうか。はい。まあ、親鸞の、イメージを形作っているのは、「歎異抄」ではないかなと思うんですけれども、「歎異抄」っていうのは親鸞の、行動とか言葉をお弟子さんの唯円という方が書き残したもので、今ご紹介いただいたエピソードも唯円が「歎異抄」の中に書き残していることだと思うんですね。で、親鸞としてはご自身で、まあ、それだけ、まあ、勉強してその勉強の成果を教行信証という中にこう盛り込んで、で、まあ、専修念仏の教え、法然から受け継いだ専修念仏の教えっていうものが、まあ、どれだけ仏教全体の中できちんとした正当性を持っているのかっていうことを書き、それをまあ自分でも納得しようというふうに思っておられたと思うんですけれども、ただ救われているっていうその実感っていうのについては、なかなかそれは持ちづらいということは、親鸞としても、正直におっしゃってるということであって、だからでも、その、救われてる実感がないから違うんだってことではもちろん全然なくて、そこはもう、自分は信じているんだけれども、だけど、この、救われているという実感がないのは、それは、自分が非常に、まあ、罪深いからであって、でもその罪深い人間を救ってくれるのが阿弥陀仏だから、まあ、救われないっていうそういう気持ちを持っているから実は救われるっていうような、そういう人のための教えなんだっていうことを、まあ、親鸞言っていたと思うんですけれども、まあ、そのあたりの非常な率直さといいますか、まあ、親鸞の一つの大きな魅力でもあるし、そういう、こう自分が
救われたっていう気持ちがしないだけど、そのことによってさらに救われてることがよくわかるっていうような、あの逆説っていうのは、まさにこの、まあ、親鸞の教えの一つの核になってるんじゃないかなと思います。